Mother of All the Best はザイエロー・モンキーのベストアルバム。2004年12月8日発売。発売元は BMG ・ファンハウス。2013年12月4日にリマスター版ブルースペックシリーに似て再発売された。2001年1月の活動休止宣言から3年半後、2004年7月7日に行われた解散発表直後に発売の公表がされた初の メンバー公認ベストアルバム。本作はそれまでにレコード会社によって編集された過去のベスト版とは大きく異なり唯一のメンバー監修作品となった。メンバー自身がそれまでに世に送り出してきたすべての楽曲の中から1996年まで所属していた日本コロンビア時代の作品もレコード会社の枠を超えて選曲されている。やや後期の楽曲に 偏りがあるものの、コロンビア在籍時の代表曲や、それまで一度もアルバムに収録されていなかった完全なアルバム未収録曲も召集された。また、このアルバムの発売に伴って、ほぼ全てのザイエロー・モンキーの楽曲がアルバム収録されたことになる。ちなみに、この作品は公認のアルバムとしては初めて、ジャム・スパークが収録された作品ということにもなる。 楽曲の知名度は高い作品ではあるが、それまでオリジナルアルバムに収録されなかった上に、トライアドから発売されたメンバー非公認のベストアルバム及びシングルコレクションにしか収録されなかった作品であるために、このアルバムによってようやく公認のアルバムに収録された。初回限定版にのみ、付属のディスク3には移籍後にアルバム未収録となっていた。 カップリング曲を中心に、太陽が燃えているの、デモバージョン、強くのマーメイドのオリジナル歌詞バージョンが収録された。NAI スパーク楽園 TV のシンガー、タクティクスキューコンバーンラブラブショーホテル宇宙船、カナリアパール花吹雪ジャムクルの青と本当の、気持ちラバーズ ON バックストリート夜明けのスキャット、天国旅行ソーセージディスイズフォーユー嘆くなり我が夜の、 ファンタジーネッ夜、イル、真珠色の革命時代、ライブバージョンから悲しきエージェアンボーイ作オブライフ、アルバムバージョンファーザー人生の、終わりエソーヤングラブラブショーバルブ OK ニューヨーク、シティールーザーハートブレイクディアーフィーリングガーリー、ネバーギブアップサイキックナンバー級ムーンライトドライブ、ホナルチブギー太陽が燃えているでも強くの、マーメイド、オリジナルリリックバージョン。ありがとうございます。